皆さんこんにちは。ありがとうございます。ありがとうございます。目の前に聞いてくださる方がいるっていうのは嬉しいですね。はい、サティマイのテナモン屋です。ここ2020って書いてますけども、まあ、コロナになって、元気を出そうということでみんなで作って、弾き語りを始めまして、もう2年経ったんですね。早いですね。でも全然関係ないんですけど、昨日健康診断行って胃カメラを飲んできました。無事に帰ってまいりまして、なんか自分のこの胃腸の桜色の綺麗な景色を見て内臓は頑張ってるなと思って、外見も頑張らなあかんなと思ってる次第であります。では曲に参りたいと思います。まず1曲目はアイル、これ主語つかないのかな、スタンドバイユーっていうロッド・スチュワートさんが歌ってるのを渋いなと思って、聞いて、自分も弾き語りでやりたいなと思って選曲しました。キーが高いのでちょっと自分が弾きやすい、歌いやすいようなキーで、やらせていただきます。では Why you look so sad? The tears are in your eyes. Come on and come to me now. But don't be ashamed to cry. Let me see you through. Cause I've seen the dark side too. And when the night falls on you.Know what to do. Nothing you confess could make you love you less. I stand by you. I stand by you. Wouldn't nobody hurt you. I stand by you. So if you market my.Don't hold it all inside. Come on and talk to me now. Hey, what you got to hide? I get angry too. Well, I'm a lot like you when you stand at the crossroad, but don't know which path to choose. Let me come along.Cause even if you're wrong, I stand by you. I stand by you. Wouldn't nobody hurt you. I stand by you. Take me into your darkest hour, and I'll never desert you. I stand by you.
とうございました。はい、まあ、知ってる方もいらっしゃると思いますが、バンドを、親父バンドというバンドをやってまして、なんとそこには D 先生もいらっしゃるというで今日はあのそうなんですよ、バンドリーダーは B 先生です、もちろん。それでですね、今日一緒に弾き語りで共演しているモグさんの、旦那さんですかね、もギターで参加されていて、まあ、月一で練習してるんですけど、なかなかコロナということもあって、できないんですが、またその中でこのロドシアトのスタンバイユーという曲をやってて、本来 B さんが歌ってるんですけども、まあ、伴奏しながら自分も歌いたいなと密かに願望があって、はい、やっちゃいました、はい、でまた話全然違うんですけども、昨日、まあ、健康診断行ってきてで、このレントゲン、肺のレントゲン取って、まあ、胃カメラも異常なくて、他の、採血も尿検査も異常なくて、最後診察っていうのがあるんですね、先生が、まあ、呼ばれて入ったらすごく若くてやる気のある先生で、これまではもう診察どうぞって入ったら1分ぐらいで出てこれてたんですけども、なんか先生がそのレントゲンの写真を見て、これ見てくださいとか言って、なんか肺の血管とか骨とかが白く出るんですけども、それが本当にね、幾何学のように丸くその白い影が出てるのがあって、これ自然状態ではなかなか見ないもので、ひょっとしたら肺の細胞とか血管が繊維化してるんじゃないかと、ね、でコロナでね、肺の繊維化とか聞いてたから僕も怖くなって、でこれってこう無症状でもあるんですかって、いや大体その熱が出たりするんですけども、息苦しいとかそんなことありませんかとかしつこく聞いてきて、いやないんですって、おかしいですねとか言って、で去年のレントゲン出してきたら、あ去年もありますねとか、一昨年もありますねとか言われて、まあすごくやる気があるのは嬉しいんですけども、なんかこう脅さないでほしいなともう少しこうやんわり言ってほしいなと思いました、はい、では曲に戻ります。はい、次は、あまた名曲になりますね、ビートルズの Let It Be に行きたいと思います。Darkness, she is standing right in front of me, speaking word of wisdom. Let it be, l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 et it be. Whisper word of wisdom. Let it be. When the broken-hearted people living in the world.There will be an answer, let it be. Although there may be parting, there is still a light that they will see. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be.Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper word of wisdom, let it be.
Let it be, let it be, yeah, let it be. Whisper word of wisdom, let it be. When the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Shine until tomorrow, let it be. I wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking word of wisdom. Let it be, yeah, let it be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 . There will be an answer. Let it be, yeah, let it be, let it be.弾き語りということなんで、自分なりにアレンジをしようかなと思ったら、なかなかね、またどっかでこの曲いい曲なので、何度もトライしたいと思います。はい、また話変わるんですけども健康診断ですね、こう胃カメラっていうのを胃カメラを飲んだんですけども、自分としてはこう鼻から入れるタイプを希望してたんですね。で、事前にこう問診票が送られてくるんですね。で、こうアレルギー症状がないかとか、そのなんか麻酔に対して何かなったことないとか、心臓が弱くないとか、そういうのがあって、で最後にその鼻、どちらの鼻がいいですかっていう、ね、右の鼻っていうところに丸い右の鼻がいいですってこう書いて送ったら、で当日昨日行ったら口からですねって言われた。えとかなって、でなんかその会社、まあ劇団なんですけど、劇団の人が申し込んでくれはって、でどうもその日は口から しかその都合のいい時間がやれなかったみたいなんで、それをなんか僕に伝え忘れてたみたいで、僕はてっきり鼻から来るもんやと思ったら口からってね、口からの場合すごく自分昔嫌な思いをしたんで、で今もちょっとこう喉痛いんですけどね、こうでこうえずきやすいんですよ僕。でチューブが入って麻酔効いてマシなんでしょうけど、こうわーわーってこう言ってたら、あんまりわーわー言ってたら喉痛いですよって、そんなん言われても止められないんで、で最後先生も諦めて、もうしょうがないですねとか言って、で、まあ、なるべく早くやりますって言って、まあやってもらって、それでまあ桜色の一応見て、ああ頑張ってねえ、胃カメラ検診に耐えてくれたんだなと思って、はい、感動しました。じゃあまた話変わりますけれど、じゃあ演奏の方に戻りますはい、あ、そうなんです、今日ね、もう次が最後の曲になります。キャロル・キングっていう人で、有名な You Got a Friend、ね、これもまたいい曲なので、挑戦します。Right.
at my name. And you know wherever I am, I come running to see you again. Winter, spring, summer or fall, all you have to do is call and I'll be there. You got a friend. If the sky above you3曲お届けしました。どうもありがとうございました。てなもんやでした。